皆さんこんにちは、まるみーチャンネルへようこそ。今回は以前からやろうと思っていたロードタイヤのチューブレス化をしていきたいと思います。チューブレス化をするにあたって、ただチューブレスタイヤを取り付けるだけでは少しつまらないので、今回はあえてシーラントを入れずにチューブレスタイヤでどこまで走れるのかといった実験も兼ねてやっていきたいと思います。今回取り付けるタイヤはチューブレス界では非常に有名な IRC 製のフォーミュラプロです。クリンチャータイヤでは今まで使っていたコンチネンタルグランプリが有名ですが、チューブレス界では IRC やマビックの方が有名で、コンチネンタル製はグランプリ5000で初めてのチューブレス投入となりました。次に準備したものとして、チューブレス用の IRC 製タイヤレバー。 IRC タイヤはタイヤレバーは必ずしも必要ないというレビューもありましたが、もし取り付けができないと作業がストップしてしまうので念のため購入しました。続いてスタンド製のチューブレスバルブ。純正のシマノ製チューブレスバルブも以前は持っていましたが、チューブレスの存在を知らないときにこのバルブなんだとなって捨ててしまいました。続いてチューブレスタイヤのパンク修理剤。 IRC 製のファストリスポーンも購入しました。こちらはシーラントとは違うので、シーラント代わりにタイヤの中にずっと入れておいてしまうとリムが腐食してしまうといった事件も起きるようなので注意が必要です。そしてエアタンク付きの GEO 製フロアポンプ。今までのクリンチャータイヤの時はブリヂストン製の携帯ポンプを使って7バールまで入れていましたが、チューブレスタイヤの場合はチューブの代わりに高い気圧でタイヤを外に押し出してタイヤのビードをホイールにはめる必要があります。 IRC タイヤの場合は通常のフロアポンプでもビード上げをすることは可能という評価もありましたが、こちらも念のため加圧できるエアタンク付きのフロアポンプを購入しました。今画面に映っているレバーを倒すことでタンクに空気を貯めるか、タイヤに空気を送るかを選ぶことができます。また少しでもビート上げをしやすくするために中性洗剤の石鹸水も用意しました。こちらのスポンジを使ってリムに塗っていきます。それでは早速チューブレスタイヤの取り付けをしていきたいと思います。すでに今まで使っていたクリンチャータイヤは取り外してあるので、今回は取り付け作業のみとなります。まずはホイールにチューブレスバルブを取り付けていきます。チューブレスバルブとリムがしっかり密着するようにすることは重要ですが、あまりに強く締め付けすぎるとバルブ側のゴムの部分が潰れて逆に空気が抜けるようになってしまうので、締め付けすぎにも注意しながら作業していきます。バルブを取り付けるとこのような形になりました。次にスポンジにたっぷりと石鹸水を染み込ませてリムに塗っていきます。石鹸水はすぐに乾いてしまうので、少し多いかなと感じるぐらいでも大丈夫だと思いました。後から思ったことではありますが、チューブレスタイヤの開封はリムに石鹸水を塗る前に行った方が素早く作業ができて良かったです。タイヤはこのようにラップで包まれていて、開封時刃物使用禁止というふうに書かれていました。少しの傷でも穴が開いてしまうと空気が入らないので、チューブレスタイヤは繊細に扱わないといけません。タイヤのロゴはこのような感じになっていました。溝については細かい車線が並んでいるだけで、コンチネンタルグランプリのように特徴的なトレッドパターンではありませんでした。裏面は等間隔に線が入っています。一見回転方向の決まっていないタイヤにも見えましたが、しっかり矢印も書いてあったので取り付け方向にも注意しながら作業します。まずはタイヤの片側をホイールにはめていきます。チューブレスタイヤを取り付ける重要なポイントとして、バルブの反対側からはめるようにしていきます。バルブ側からはめてしまうと、その部分のタイヤがバルブに邪魔をされて内側に入っていかないので、反対側をはめるときに苦労することになってしまいます。クリンチャータイヤとチューブレスタイヤを持ち比べただけでも、チューブレスタイヤは厚みのあるしっかりした作りになっているので、片側をはめるときにもクリンチャーより硬さを感じました。片側が無事にはまったので、今度もバルブの反対側からもう反対側もはめていきます。予想はしていましたが、やはりクリンチャーよりもチューブレスはタイヤの余る量が多いです。ここから最後をどのようにはめていくかが勝負になります。今までクリンチャータイヤを取り付けるときは基本的にタイヤレバーを使ったことはありませんでしたが、
やはりチューブレスタイヤでは最後の最後が厳しいので、新しく購入したタイヤレバーではめることにしました。このタイヤレバー使ってみると非常に使いやすかったです。タイヤレバーの裏側をリムに引っ掛けながらタイヤをテコの原理で持ち上げることができるので、手で取り付けるのは無理だと思っていたチューブレスタイヤでも無事に取り付けることができました。以前友人のホイールにグランプリ5000チューブレスを取り付けたこともありましたが、グランプリは非常に固く、2人がかりで全力で取り付けようとしてもなかなかはまりませんでした。それを考えるとマビックや IRC ははまりやすくなっているようです。最後に空気を入れていきます。やはり IRC タイヤの場合は加圧タンクを使わなくても空気を入れることはできました。ただここで問題となったのがビードがしっかり上がっているかどうか。ビードが上がる際には左右2回パチンパチンといった音が鳴るはずです。しかし今回は全く音が鳴りませんでした。しかししっかり8バールまで入ったので、とりあえずこのまま様子を見ることにしました。このビードが上がる音が後々重要なポイントとなってくるので、動画の後半で説明していきたいと思います。戦後ともビードが上がる音はなりませんでしたが、形にはなったので試験走行に行ってみたいと思います。とりあえずいつも通りの7バールを少し超えるぐらいの空気圧を入れて試験走行に出かけました。試験走行では片道約30キロを走り、その地点での空気圧を調べたいと思います。以前にマビック UST チューブレスを使っている友人にロードを乗らせてもらったことがありますが、やはり今回の IRC チューブレスもクリンチャーよりは乗り心地がいいです。しっかりと振動は吸収してくれますが、必要な路面の情報はちゃんと伝わってくるので不思議な乗り心地です。以前グランプリ 4000F2 からグランプリ5000になった時にだいぶ乗り心地が良くなりましたが、それ以上に良くなったようにも感じます。グランプリ 4000F2 と比較すると明らかに違いが出てくるかと思います。またチューブレスタイヤはチューブがない分、少し空気圧が低くなってもリム打ちパンクなどの心配がないので、だいぶ安心して乗ることができます。さて問題の空気圧、シーラントを使わずに走れたのか走れなかったのかというと、ある程度の距離なら走れるといった結論に至りました。最初に7バール以上入っていた空気圧を30キロ地点で調べると約 3.5 バールとなっていました。クリンチャータイヤならパンクの危険が高い気圧ではありますが、チューブレスタイヤの場合は意外と走れてしまいます。その後携帯ポンプで7バール以上入れてからまた30キロ走って調べてみても、また同じく 3.5 バールほどになっていました。ビードが上がっていれば携帯ポンプでも空気を入れられることも分かりました。この後シーラントを入れて空気圧の変化を調べましたが、まさかの空気圧の減り方が変わりませんでした。その後空気が抜ける原因をしっかり調べてみたところ、やはりビードが上がるときに音が鳴らないところが問題があったようで、もう一度全てのビードを落としてから空気を入れるとしっかりと音が鳴ってビードが上がり、その後は1日放置しても 0.5 バールほどしか減らなくなりました。タイヤの繊維からどうしても空気が抜けてしまうので、1日でそれくらいの空気圧が減ってしまうのはチューブレスタイヤの仕様のようです。今回も最後までご視聴ありがとうございました。やはりチューブレスタイヤにはシーラントは入れないといけないようです。シーラントを入れることに抵抗のある方もいらっしゃるかもしれませんが、やはりパンクした時のことを考えるとシーラントがあるとだいぶ安心感が高まります。現に今回の試験走行でも前を走っていた友人のリアタイヤがパンクしましたが、マビックの UST チューブレスでシーラントを入れていたので、シーラントのおかげでそのまま走り続けることができました。パンクしたらチューブを中に入れてクリンチャー化して使うこともできなくはないと思いますが、やはりチューブレスタイヤははめるだけで大変なので、チューブを入れた状態ではめるのはなかなか至難の技ではないかなと思います。今後チューブレスタイヤの導入を考えている方がいらっしゃれば、少しでも参考になったら嬉しいです。チューブレスタイヤについて聞きたいことがあればコメント欄に書いていただければ、自分の感想をお答えすることはできますので、気軽にコメントしていただければと思います。それではまた次回の動画でお会いしましょう。